雨にも負けて風にも負けて息にも出す熱いのにも負けて丈夫な体持ってて欲はかかれて決してよごんねで静も静かに笑ってる一日に玄米4合と味噌とちっとの野菜食ってどんなことでも自分を感情に入れねえでよく見て聞いて分かってほんで忘れてのっぱらの松林の影のちっちいかやぶきの小屋さいで東に病気の崖目来たら行って制圧してやって西に怖くなった奥海なら行ってその稲の束をぶって南に落ちるそうな人いたら行って奥方がなくても苦手って下に天下やゴダゴダあったら客も死ねからやんねえ方がいいぞって全然雨降んねぶきはないってこっためになどはおろおろあるってみんなに出れって呼ばれねえ褒めらんねえけど嫌がられもしねえでそういう人に俺はない。